ウェブ戦略セミナーアナリティクスセミナ今日初めてのテストです。怪しそう。怪しいな、なんか。どうも今日怪しそうです。さあ大丈夫か今日。サマーダイレクト大丈夫か。怪しそうです。iPhone X が出たし撮ろうかなと思って。はい。撮ってます。一緒です。はい。一緒です。いや、もう明日って言っちゃったので、明日まず1個目 YouTube 上げるので、先生とじゃあもう高橋さんに送ります。第3章はい。皆さん今日はどうもありがとうございました。お疲れ様でした。また次あるんですよ。サロンで。サロンでお会いしましょう。今後ともよろしくお願いします。見事閉まりました。一本一本だけ切る。むしろインバウンドの人たちに両方本店を教える。まあ迷惑じゃないけど。一丁締めポンよーお疲れ様です。やばい、これタクシーの列です。現在の状況が続きますと、本日中の運転再開ができない場合もございます。やばい。大津京駅です。ただいま9時、42分、朝6時過ぎに品川を出て、やっと帰ってきました。じゃあ恐れていた木が